日本海中部で地震、最大震度不明。最大震度3。最終報、日本海中部で地震、最大震度不明。地震情報です。緊急地震速報を受信しました。推定震度は2です。緊急地震速報を受信しました。推定震度は2です。来任中の女性襲撃、36歳男の動機は今朝、車の後部座席でうつむく男。強制わいせつ致傷の疑いで逮捕された小西大蔵容疑者36歳です。警視庁によりますと、事件は先月22日、東京八王子市の河川敷で起きました。午前1時ごろ、イヤホンで音楽を聴きながらランニングしていた20代の女性。小西容疑者は女性にわいせつな行為をしようとして、後ろから腕で首を絞めて大怪我をさせた疑いが持たれています。女性は心身を折るなどの大怪我をしました。女性の悲鳴を聞いて人が来たため、小西容疑者は逃走しましたが、防犯カメラなどの捜査で関与が浮上しました。防犯カメラには小西容疑者が別の女性の後をつける様子も映っていたということです。警視庁の調べに対し、怪我をさせたことは間違いないが、わいせつや強盗目的ではない。容疑を一部否認しているということです。気になる見出し、続いてはここで地震の情報です。スタジオでもわずかに揺れを感じています。関東で地震が発生した模様です。スタジオでも揺れを
しい震度などの情報はまだ入ってきていません。地震が発生しましたこちらスタジオの様子ですが、プレートが少し揺れているのがわかります。日本テレビが書いた白いプレートが揺れているのがわかります。先ほど関東で地震が発生した模様です。詳しい震度などはまだ分かっていません。東京汐留のスタジオでも揺れを感じました。念のため津波に注意をしてください。この後詳しい震度などの情報が入ってくるものと思われます。